平田食事センターだったかな、正式名称平食っていうのがあるんですよ。やっぱりここは混みますね。はい、皆さんこんにちは。今日はね、中国地方でめちゃめちゃ交通量の多い場所を紹介します。2号線なんですけど、バイパスですね。めちゃめちゃらしいですね。はい、岡山市にあります。でこの先がすごいね、渋滞エリアなんですよね。懐かしのスポットというかね、いうのもあるんですけど、この直進した右手に平田食事センターだったかな、正式名称平食っていうのがあるんですけど、今もなきね、平食とそのゲームセンター、もうこっちもないんですけど、今はなんかその業者廃材とかかな、なんかそういうのを扱ったような、施設になってるかなと。ね、これ売ります、買います、売りますね、という感じになってます。でまだトラック用品のお店もあるんですけど、やってるかな、 やってないですね、はい。でこっからね、あの備前、まあ、姫路、あとコンペックス岡山に分かれる、で RSK バラエね、分かれる道がなるんですけど、このままもうずっと行きます。でどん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 、あの渋滞、こっからね、だいたい渋滞の気配がねしてくるという場所で、でなんかこの左手にも昔なんかね、メイドカフェみたいなのがありましたね。今はなんかちょっと何になってんのかなっていうような、あ、車屋さんですね、中古車販売のね、なってるんですけど、岡山県安全衛生会館があって、でずっとまっすぐ行きます、ね、神戸まで155キロ、姫路まで93キロ、備前まで40キロというわけですね。あ、関西恋しいなとか思いながら毎回ね、こう通ってるんですけど、夕方になったらね、ここめちゃめちゃ多いんですけど、今日はかなり空いておりますね。絶対ね、こう渋滞するんですよね。絶対渋滞するというか、まあ時刻3時なんですけど、4時5時になったらもう、さっきのね、あの RSK、コンベックス岡山ね、向かう方面あたりから渋滞してくるんですけど、だいたいこのね、ずっと直進したぐらいから渋滞というか混雑するんですよね。ラウンド1とかあるエリア、なんかね、そのテレビとかでは中国地方最大級の交通量というか渋滞する可能性が高い、場所ということになってます。まあ本当に時間帯かなと思います。このままずっと、進んでいこうかなと思います。
この混み具合がずっと続いて、まあ4時とか5時に、まあ、後ろの方まで続くんですよね。最初の出だしのシーンぐらいまで続くんですよね。まだ大丈夫です。お醤油屋さんあるんですね。そこに左に曲がるレーンがあるんですけど、昔はなかったんですよね、最近までは。だからもう非常にね、曲がる時というか、車がね、曲がるとまた道がとか結構スローになったりするんですよね、後ろの車が。まあちょっと改善されて多少マシになったかなと思いますね。でこの左に曲がれば、まあ、花尻とか庭瀬とか、まあ、北長瀬と庭瀬の真ん中ぐらいのあたりに行きますね。で右に行けばその、まあ、瀬野とか、まあ、瀬野駅ですねに向かう道という感じになってます。やはりなんか目立つのは焼肉屋さんが多いですよね。玉木さんとか。じゃあこのままちょっと進んで終わろうかなと思います。まあでもそれに合わせてなんか徐々に今も工事されてんですよね。うまくその道というか渋滞しないようにその道路の工事をずっと前の前でもやってますけどね、見えるかちょっとわからないんですけど、まあ、徐々に改善されつつあるのかなと思うんですけども、やはりここはもう絶対通らないといけないというかね、岡山から姫路関西地方に行く際は絶対通ると道になってますのでね、まあ、こんな感じで、今日は終わろうかなと思います。まあ買い物のついでだったんでね、ちょっとこれから
買い物に行ってきます。ちょっと買い物楽しみにしてます。食料品ね、久々の買い物です。もうなかなか行けなかったんでね。それでは行ってまいりますね。ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いいたします。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。